怪しいだいけれど、私な大丈夫だ。お風呂に。はい峰ボトル。お前は私もスタンドね。タイムのボトルが酸素タイムは東京止まれ。偵察それ好きじゃないですよ。最高にスタンドな。お、本当にフィストなストップミー。何かバカな。僕のサイバネティックはどこですか？お前はオルタネタイムラインの利用中。今日はヘンリー殺されません。ヘンリーは突破と許せありません。お前はよろしくない。今にお前は小さい人間。バカ者が。本当にスタンドはサイバネティックですよ。私は起きなさい。僕には酸素タイムが閉まったには東京を止まって。今。いいね。速い。なんだこの速さは。よく見たらやれやれ趣味の悪い時計だったな。だがそんなこともう気にする必要はないか。もっと趣味が悪くなるんだからな。顔面の形の方が。なんだこいつのスタンドは。時間でも止められたみたいに速すぎる。スキブルマンだ。ハグ